川内自動車グループの板金の桃太郎木工新町店からのお知らせです。板金の桃太郎では愛車についた傷・へこみをお客様のご要望に合わせ修理します。新車だからしっかり修理したいという方、とりあえず目立たなくして費用を抑えたいという方、ご要望に合わせオーダーメイドの修復方法をご提案しています。またお客様にお気軽にご来店いただけるよう店内設備を充実。明るくきれいで広い待合室なのでお子様連れの方でも安心してご相談いただけます。愛車の気になる傷・へこみのご相談は板金の桃太郎へ。お近くの板金の桃太郎でお待ちしてます。